どうもこんにちは、中野あつしです。それでは4本目の動画を撮りたいと思います。4本目は、ロト6の数字最終確認をしたいと思います。それでは始めたいと思います。前回の当選数字1。これは、おそらく、出ないような、多分。位置が連続で出てるのが本当にないから位置はなし。そして昨日予想した2、これは可能性は結構あって、その理由がどこだったかな。前回位置来た時、次の回3出てんねん。だから次は2出るんじゃないかなって、予感しとんねんけど、だから多分3はないかな。前回1から3が出てるから3はない、1もない。だったら2がやっぱり可能性は高いと思う。だから、1つ目は2。これはもう確定。続いて2つ目。2つ目は、正直、1桁の6。これ昨日迷ってんけど、でも、4回前に6来てるし、さらにその3回前にも6が出てるから、ちょっと出過ぎてるかなっていうので6は入れへんかってんけど、可能性はあることはあるけど、ちょっと出過ぎてるんやな。だから、多分、毒はやっぱりないかな。もう出たら仕方がない。そう思って割り切るしかないかな。続いて、10代か。11。1の桁違いの11やけど、これは、どうやったかな。確かにあることはあるねんけど、ボーナス数字で11が確か来てたはず。当選数字では、1回もなかったんじゃないかな。見た感じ。だから、11はないかな。続いて、10。20の桁違いの10。これは可能性は、あるけど、どうやろう。昨日10は言ってなかったんけど、どうかな。10。20から10やろ。可能性はなくはないけど。ちょっと見よう。昨日は、10は触れてなかったんだな。
ださい。3回。あ、でもちょっと前か。ちょっと前に20から10ってあるな。だから、10はちょっと、ないかな。可能性としてはちょっと低いかな、10は。続いて19、29の桁違い。昨日当選数値には入れとんねんけど、でも一応もう一度確認します。1回。どうやろう、19。難しい。昨日は入れてんけど、やっぱりちょっと迷うな。19、どうしよう。来る可能性はあるけど、ちょっと確定するまではいかんな。一応候補数字に入れとこか、19。続いて15か。1回。
16から15は結構前に出とるんだな。ここ最近出てないな、やっぱり。16から15は出てんな。なあ。だいぶ前やな、出てん。あ、でも、15ないか。3回前に15出てるな。だから、ちょっと可能性は低いかな、15は。続いて16。16は2回連続もう出てるから、ちょっと3回連続っていうのはまあ、可能性はなくはないねんけど、ちょっと低いかな。続いて17。16から17。それに、今回じゃないや、前回か、当選数字で10台出てないから、10台出るんちゃうかな。次。2個か3個か分からんけど、出そうな気がするんよな。難しいな。一応候補数値に入れとくか。17。続いて20。20は、連続では機能を確認したけどなかった。なあ、20。だから20は出ない。続いて21。1回。2回。3回か。
21は可能性あり。21は可能性がある。だから、候補数字21と。続いて、見てたら、20来たとき、21、22みたいな流れで来てるのもあったな。一応22も入れとこう、候補数字。続いて、25は3回前で来てるから、またって、どうやろう。はないけど、過去にあるからな。なんか25も一応候補数字入れとこう。25と。続いて26。26は2回前に26出てるから多分ない。1回もなかったんじゃないかな。こんな感じの出方は。だから26はないだろう。29連続で29はない。意外にないな、29連続って。1回だけか。2回。2回だけやな。
難しいけど、候補数字入れとこうか。29と。続いて、20代はこれぐらいかな。続いて30代、30代は昨日も言ってんけど出る可能性は低いと思ってて、出ても1個、2個も出ないと思う。一応見るけど、まず35はもうすでに3回出てるからおそらくない。4回っていうのはほとんどないもんな、ロト6で。続いて36、2回前36出てるよな。ここが難しいよな。2回前36出てるからやめとこ。続いて34、34も2回前出てるからな。2回前に34出てるからこれもないかな。続いて30はちょっと前に20から30というパターンが来とるんや。前回の当選数字20出てるからまた30っていうパターンはないんちゃうかな。そんなに経ってないもんな。つい最近そういうパターン出てるから多分20から30はなし。続いて31は ないかな、見た感じ。1回だけやな。だから31はないかな。続いて40代、40代は出る確率が高い。大抵40代が出た次の回は40代結構出てるから出る確率は高いけど、どの数字が出るか。前回が40と41でとね、その場合はどうか。ほんまに40だけ出てたら40が来る可能性は高いねんけど、40と412つやもんな。だから、どうやろう。40は、ちょっと可能性、低いと思うけど、
だからやめとこ40。続いて41はちょっと多いな。3回前に41出てるから、ちょっと41はないかな。可能性があるとしたら42と43。どっちも可能性が結構あんねん。だからどうしよう。昨日は両方入れたけど、ほんまに両方出てもおかしくないもんな。前回40、41、次の回42、43って流れ的に来てもおかしくないから、2つ目、3つ目、42、43、確定しようかな。2つ目が42、3つ目が43。あと残り3つか。候補数字は19と17、21、22、25、29。やけど、見た感じ、なんか、25がなんかちょっと出そうな気がするけどな。過去に、こういうパターンがあったから、結構前に。だから25。可能性高いと思うけどな。でも25入れたらあれか、機能と数字変わねんな。機能25入れてないもんな。なんか来そうな気がすんねんけど、25。いやー、わからん。どうしよう。入れようか。うん。4つ目25にしよう。4つ目25。続いて5つ目。29はなんか機能をこうしたけど、来ないような気がするな。29連続で来てる回数も2回やもんな。たった
やー、悩む。見た感じ少ないもんな。だから29やめとこう、5つ目どうしよう。続いて29の桁違いの19、19もこれもまた悩むな。19と29って一緒には出てる回数多いんやけど、29から19ってあんまりないんや。そう、セットでは出てることは多いね。でも29から19ってあんまりないんや。だから19もちょっとないんかな。29から19は少ないもんな。まあ来たらもう仕方がない。もうそりゃもう仕方がないと思って、まあ一口しか予想せえへんからな。どうしても諦めらなあかんやつが出てくるもんな。たった一口やからやっぱないわ。だから19もなしやな。よし、あと2つやけど、どうしよう。あと二つは決まらんな。ちょっと他に可能性がある数字、何かちょっと確認しようか。5と9。
かに可能性のある数値は、続いて10代の順位は確かなかったと思うから、いやほんまにわからん。でも、ないな、18。で、さっき確認した19もないな。続いて、15、16から15、2回前か。見て出るからちょっと考えにくいし、やっぱり10代は17ぐらいかな、可能性あるとしたら。20代は20連続で1回もない。29も可能性ない。25は行けた。26は2回前に来てるから多分なし。21、22ぐらいかな。いやー難しい。暇が。前回10代出てないからほんまにきつい。いるとは思うけど、でもどの数字や、どの数字が来るのか。わからんな。
いや、ほんまに難しい。マジって言ってたけど、11入れてみようかな。来る可能性はなくはないからな。ね、かな。1、2、3、あ、5つ目か。5つ目が11で、そして最後の数値が21。正直21も自信ないねんけど。21しようかな。21。よし、決定。一つ目が、2。二つ目が11。三つ目が21。四つ目が25。五つ目が42で、最後の数字が43。これで多分購入すると思います。それではまた後で動画を撮りたいと思います。よかったらチャンネル登録お願いします。ご視聴いただきありがとうございました。よいしょ。